7時51分、名古屋岳の頂上345メートルに到着しました。まあ、こんな感じですね。この3つはもう行ったことないですね。辺野古岳。後で行こっかな。せっかくここまで来たわけだし。まあ、せっかくなんで、多分あそこが名護市街だと思います。まあ、光もいっぱいありますし、あっちが本部かな。ちょっと自信ないですね。もう一回ちょっと、あ、多分これが、これが方向合わせてるはずだから、やっぱあっちが名護ですね。もう今名護もすごい、なんか人口が増えて、土地も高くなって、もうほんと人がたくさん集まって、もうかなり都会ですね。24時間空いてる、なんていうか、スポーツジムなんかもありますからね。あそこに、三角山、古瀬岳、勝浦岳があるわけです。宇橋山、一つ。田野岳は一回行ったことありますけど、もう本当にもう、ただの、もう、住宅街を作る予定の場所地になってるような感じだったし、この三つはちょっと行ってみたいですね、本当に。